続いて空中で破裂する連射射撃および着圧射撃により弾道検知を行います。これは火砲12門により8秒前から砲弾が飛んでいく弾道に沿って射撃し、1秒間隔で砲弾を破裂させることにより弾道を確認していただくための射撃です。二段山に向かって飛んでいく砲弾の弾道をご確認ください。こちら11弾道検知射撃発動。弾道検知射撃